ステージが済んだ患者さんであれば、うん、まあ、自分の生きる目的がはっきり分かって、うん、それに向かっていろいろな、まあ、自分のできる努力をすると、その中で、進歩生成発展するように持っていき、なおかつ他人の進歩生成発展を妨げない、他の人に幸せを分けてあげることによってそれが跳ね返って自分のところに来るわけですね。ですのでそういう原理原則というかそういうものをある程度ですね自分の心の中でしっかり持っていただいて、その上で、食事療法をきっちりやって、さらにその上に積み上げて、あの AWG であるとかそういう技術機器、まあ、医者医者の技術ですね、そういう技術、医者の技術をね乗せていくと、そういう形にしないとな、もう心がグラグラして、食べてるものも基礎もむちゃくちゃで、でそれで AWG やって良くなるっていうのはそれはちょっとねなかなか難しい。はい、これはですね、大体腰痛の人のですね8割がそれだって言われてるんですけども、その頭の中にですね、その痛みを感じる回路ができてしまうということなんですね。ですから腰の部分がですね、もう障害されてないにもかかわらずそこの回路ができているためにものすごく痛みを生じるというわけですね。で、その場合ですね、結局もう腰の部分にはですねそんな炎症を起こしている部分なんてないわけですよ。だからそこの頭の回路を断ち切ってやればいいですね。断ち切ってやるものとして、そのまあこれはクリニックに来ていただいてからの話しますが、抗生物質なんですね、昔から使われている抗生物質ですね、そのミクログリア細胞という、そういう頭の痛みの回路を作ってるところの細胞ですね、その機能を抑制すると、そうするとその痛みの回路がだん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 小さくなっていって、結局のところその痛みを感じにくくなると、そういうわけですね。すごいものなんですねでそういうものがあって実際、この間も話したのか話してなかったかな、ヘルペスで、ものすごい痛くて、もうここに座るのもやっとこさっていうおばあちゃんが来たんですね。それで、まあその痛いって言うんですけど、もう皮膚を見てもどこを見てもヘルペスはないと、はい、ね、だけど痛いとおっしゃるんですね。で見ればもうコルセットガチガチで、もうめちゃくちゃなわけですよ。だからこれはもう神経障害性疼痛だと。それでしっかり、まあ、これはまた言っていいとちょっとあれなんですけど、リリカっていうお薬をね飲んでらっしゃったんですね。でこのお薬は飲んでると調子いいんだけども、結局のところですね、飲み忘れたりとかですね、あるいはなくなってしまうとまたすぐ痛みが復活すると。だから根本的にそこの神経障害性疼痛の回路のミクログリアをやっつけていないというわけですね。可逆的にやっつけてるというわけですよ。ところが、まあ、私が推奨するその抗生物質で治療を行うとほとんど不可逆的にそこの回路を断ち切ると。デメリットというかないんですか？まあ、確かに抗生物質ですから、そういう抗生物質の副作用ありますよ、ありますが、まあ、精菌的な抗生物質なのでそれほどひどい抗生物質、ひどい副作用を訴えた人はあまりいません。もう一人はそのだから交通事故で、もう首が痛くてしょうがないと、もう痛くてしょうがないとおかしいと、もう首はだんだんね、うちのリハビリの方で治療してだんだん良くなってるはずなのに、何か知らないけど猛烈に痛いと、もう勘弁してくれと、泣きたくなると、もう動くのも嫌だと、いうように、なってしまったというようにここに来てもう首をこうやって押さえてるんですね。でその人にじゃあまあ身の前に飲んでみなって言ってですね、まあ、言ってしまいました抗生物質ですね、ちょっと飲んでみていただいたわけですよ。そしたら 2,3 日後にはですね平然とその辺歩いてリハビリに来てましたね、痛くなくなったんですね。素晴らしいですね。だからそういうのがいっぱいありますよ。他にも交通事故じゃないけど、やっぱり
ものすごい痛みでやっぱりねどうしようもないっていう、これ男性の方ですけどもですね、それで整形外科に行くと異常ないからって言って、もうまたすぐリリカを出されると。でリリカは確かにいい薬なんだけど飲んでないともうまたすぐ痛くなるので、これ先生なんとかなりませんかって言ってきたんですね。でなので、そこで、まあ、抗生物質のミノマイシンを処方してですね、ミノマイシンというのはですね、基本的にはそのあれですね、その神経障害性疼痛をもたらしているそのミクログリア細胞というのをですね抑える働きがあるということは分かっておいて、でそれはもう 学術的に論文で出てるわけですね。なのでその神経障害性疼痛を抗生物質によってですね、まあ、約1ヶ月程度しっかり飲み続ければ大体、そういう痛みが消え取れてしまうと。で神経障害性疼痛のですね最多のものはですね、あれですよ、慢性疲労症候群とかあるいは線維筋痛症って言ってるような病気の、アロジェニアだっけな、とにかくねむちゃくちゃ痛いんですよ体が。でそこが何も怪我したわけでもないし、何でもないのにいきなりものすごい痛みが生じると。例えば手をもがれるような痛みとかですね、でそんな痛みを感じてるわけです。その慢性疲労症候群ですね、あるいは線維筋痛症の人っていうのはですね、まあ、そういう人に対して、今臨床試験がやっぱり、ミノマイシンを使った臨床試験が行われていて、そういう人で結局リリカを飲んでる人が多いと。でほとんどリリカは離脱できないと、でリリカは割と高いお薬なんでリリカスパイラルなんで、ファイザーさんは儲かるけど、あファイザーか儲かるけど、でも根本的に治す薬じゃないから、武田鉄矢さんはね推奨してますけどね。だけど私はやっぱりそこがね、ちょっとミノマイシンっていうねもうめちゃくちゃ古いお薬ですけどね、精菌的に作用して、副作用も非常に少ないと、そこを上手に使ってやってあげると神経障害性疼痛ですね影も形もなくなってしまうと。特に腰痛は8割がそうですから。すごい話ですね、8割ってね。そうですよ。でそれは私が言ってんじゃなくて大学病院の先生が言ってるんですよ。それでなんとかっていう小日向さんだっけな、なんだっけ、俳優がいた、もうね、その腰痛が、あそれ動画になってるんですよ。で、腰痛が、YouTube の動画なんですけども、腰痛がもう何十年もね俳優生活でね、腰痛っていうね、そういう人がいたんですよ。なんて言ったの、ちょっと忘れた名前ね、有名な俳優さんですよ。でその先生がこれは神経障害性疼痛でしょうということで、その先生の場合は精神科でよくやってるようなその、なんだっけ認知行動療法かな、それをやって、そしたらきれいに痛みが取れてしまったと。私はミノマイシンを使い、そんなね認知行動療法ってねものすごいね、やっぱコストがかかるんですよ。だからどこの精神科もねあんまりやらないの。だけどやらないんだけど、私みたいにミノマイシンみたいな安い薬を使って、またここでちょっとあんまり問題発言をするとちょっとあれなんですが、保険病院を使って、保険で効くようにしてあげて、安い料金で痛みを取ってあげると。薬を例えば抗精神薬っていうのは結構長いこと飲んでる人が多いじゃないですか。そうですね。頭痛がするとかっていうのが、もう一向にもう何やってもこの、量子学をやっても消えないのは、それ弾薬しない方がいいのかした方がいいのかって本人もしないっても決めてるんだけど、これとこの周波数の関係ってどう思います？LG もあると思うんですけど、まずね、その弾薬の仕方なんですね。それがですね、そういう専門家、私専門家じゃないのでちょっと何とも言えないんですけど、専門家はちょっと寄ってたがってですね、そういう、弾薬する、っていうより、まあ前言すると、少しずつやめていくと、そういうプログラムをちゃんとねもう作ってる人がいるらしいんですね。
そのプログラムに従って大体の精神神経科の先生は薬を減らしていくと、うん、そういう形でやるそうです、うん、それでそのプログラムの中には代役したために急にね、その代役処方の、まあ、ウィズドローっていうのが出た場合に、ちょっとねもう薬をちょっと戻してくるんですね、うん、でそういう配慮までちゃんとしたその代役のあるいは前言の、うん、そういうプログラムっていうのはもうできてるそうなんですよ。じゃあ緩やかにやるっていう方法があるってことですね。そうです。なるほど。だからその方法にのっとってちゃんとやりさえすればいいんです。ところが極端に一気に全部やめてしまうと、そういうことをすると患者さんはもうとっても不安になるだろうし危ないと、いうことですね。ご明快じゃないですか。急にやめて急にこれやったから治るわけじゃない。そう簡単に言うとそういうことです。だから AWG とか、まあ、そういう粒子力学の機器を、やりながら前言していくっていうのが非常に、ね、そういう、そういうプログラムはもうちゃんとあるそうですか。それもちゃんとそういう、ソフトになってるみたいですから。これパチパチパチって言うと即答していただいて、すっきり。それはたくさんのそのお薬をね、はい、今まで処方してたらしいんですよ、はいはいはい、同じ系統のやつを2つも3つも、はいはい、ベンゾジアゼミン、ベンゾ系だともう5、6種類とかブワーンと出してたんで、今はそれはできないんですけど、はい、それを前言するための方法っていうのはちゃんと確立していて、それはそういうコンピューターのソフトになっている。なのでそのソフトに従って、やっていくと、少しずつ減らしていくと、で減らしていって、そういう対悪症候群が出た場合はちょっと戻すとかですね、でそういうのはちゃんとソフトの中に組み込まれているので、その通りにやっていけばやめられるんです。はい、まあステージ4の方が意外と多くて、私を介してる、ね、話してる人は皆さん明るくてですね、はい、笑いもちゃんと笑いの効能も認めているし、まあ、積極的に情報を取りに行っていて柔軟な姿勢を持ってますのでね、はい、ですから、ところが医者に行くと当然リスクマネジメントを医者もしますから、悲観的なことをばかり言われるから行きたくなくなってくるという症候群がいっぱいいるんですね。で先生のところにも当然これからもぜひ紹介したいんで、ステージ4の方々ねに関して、まあ、覚悟を決めてる方もいますし、まあ、笑いの療法も取り入れている方もいるので、ちょっとメッセージをね、精神法の方がここに来た場合に、先生どういうことを、まあ、食事療法とかって、まあ、当然言って当然ですし、ちょっとフリートークしてほしいんですよね。うん、まあ、うちの、まあ、食事療法はですね、まあ、当然、普通の一般の病気の人の食事療法と共通の部分はあるんです、はい、それは共通のプラットフォームの部分はそれでちゃんとやっていただくと、はいはい、いうことがあるんですが、まあ、がんの人に特異的な部分としてはさっき言ったような糖質制限で、しかもと緩やかな糖質制限で、それでもって、まあね、どうしてもこれが好きっていうものをですね、もうこれ命みたいな、ものをですね、その排除するということは私はしません。ですが、そういうのも後になって、むちゃくちゃ後になって言われるとですね、例えばさっきの人参のジュースのようなのを、ね、大量に飲んでた人のように、もう最後の最後になって言われると、ちょっとさすがにですね、いやちょっときついねっていう話になるんですけどもね、まあ、その私だってそれはリスクマネジメントはします、しますが、実際にそのやっぱり、そういう食事療法、それから睡眠の取り方、そういうのをきっちりやって土台を作って、さらに、水素と量子ね、その、はい、水素と量子、はい、このこういう機器を使ってですね、それで、やることによって、それでもってある程度ね、まあ、劇的に改善した人もいますし、そうじゃなくてもですね、まあ、人間いつかは死ぬわけで、その通りです。その私としてはですね、もう寿命自体はですね、どのような方法を使ってもやっぱ変えられないっていうのが私の持論なんですね。私も持論です。どんなに医者が頑張ってもですね、はい、それからどんなにいい方法を使ってもですね、寿命自体は変えられないんです。はい、ですから寿命を変える方法っていうのは、それはもう宗教の先生方にですね、ちょっと習っていただきたいと思います。例えば私が前
まあ、お付き合いしてた医師が、はい、ステージ4は 100% 治らないみたいな、はい、平気で言ってたんですけど、はい、そこまで断言も逆にできないでしょ。それは違う。間違ってるね。うんうん、それで、じゃあ寿命を変える方法はないのかと、うん、もう言うとですね、私はあると思ってます。それはですね、まあ、これはメッセージとして、申し上げますが、その確か明代だったと思うんですけどね、中国の明の時代に、うん、その、なんだっけな、本の名前もちょっとうろ覚えなんですが、ある役人をしてた人がいたんですね、はい、でそれである役人をしてた人は、うん、その占いの大家っていう人がですね、そこにこうずっといてですね、お前は何歳でこうなる、ここで昇進してこうなるとかですね、で大金持ちですね、っていうようなことをどんどん予言して、はい、それでもってその通りにだんだんなってきたわけですよ、はい、ところがある時、その予言が外れるということが起こってですね、予言が外れるというより、その死ぬって言われちゃったんですね、はい、あなたは寿命がないですね、もう死にますよって、言われちゃったんですよ、はい、でそれで、ちょっとある禅のお坊さんのお寺に行ってですね、座禅を組んだわけですよ。そしたらですね、全く迷いがない。で、で禅の王さんが禅定を振るところもなくですね、あんたはどういう修行してきたのって聞いたらしいんですよね。で聞いたらですね、そしたらどう言ったかというとですね、いや私は占いの先生にこれこれで、その占いの先生は大家で、もう外れることはないんだと、それでもうお前死ぬんだって言われたから、ここに来て、静かにね、死を待ってるんですって、そういうふうに、王さんに言ったわけですよ。そしたら王さんは愚か者ということでね、カツというか、ね、カツを入れて、何を言っとるんじゃんと、もうね、自分の運命を自分で変えるような努力も何もしないで、それでお前死ぬのかと、そういうことをですね、非常に、言われたわけですよ。そうだ、本の名前は陰出録という本ですね、それでもって、そのもう死ぬと言われた人がですね、そこのお寺に住み込んでですね、毎日、寺の掃除を一生懸命したと、それから寺に来る人に親切にしたいとかですね、で、でそういうのを陰出録っていう本にですね、いっぱい書き込んでですね、今日はこれをした、これをしたっていうと書き込んで、で、やった方が陰出録という本ですね。あ、まあそれは徳を積むということになるんですけども、いい、ね、その徳を積んでいったところですね、だんだんとその、まあ、その占いの大家の人のですね、予言がだんだん外れていくと、もう半年で死ぬと言われてたのが、長生きできるようになったと、元気になったと、それからその捨て鉢な考え方がなくなったと、もうそういうことがですね、あるわけですよ。中国の明の時代に、そういうことがあったわけですね。でだんだんとその占いが外れていって、もう幸せな人生を全うしたと。素晴らしい。ね、もう子供が生まれることはないと言われてたのに子供も生まれたと。でだんだん外れてた、ちょっとずつ外れてたと、そういうわけですね。だからそういう、ね、細かいちっちゃな親切とかですね、お寺を掃除するとか、それからお寺に寄進をするとか、一生懸命働いて子供また寄進するとか、貧乏のうちはなかなかできなかったですけど、そういう大金持ちになったこともある人ですからね、そうやってそうやってお金をですね、どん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 お寺に入れてですね、お寺をどんどんきちっとしたね形にして、それで、みんながお参りに来れるようなですね、形を取ったわけですよ。もうそうすることによって、非常に最終的には幸福な人生を全うできたと。いい話だな。それ陰出録っていう本に書いてますので、ぜひそのね、日本語訳にしてるものですね、お読みいただきたい。捨て鉢にならずにね、そうです、周りの人に施す気持ちとか、そうです、それがやっぱり自分の体が運命を変えてきた、まあ、宗教家に言わせれば、宝は宝と、つまり
他の人から回り回って自分のところに来るんだと、はい、そういう論理なんですよね。因数力もそれと同じ、徳を積んで、しっかり他の人の役に立てば、うん、自分の運命がどんどん開けて、寿命も改善されていくと、そういうわけですね。大切なメッセージですね。だからそれはそういうことはぜひね、まあ、やっていただきたいと。そうですね、自分の命をなんとか助けてください、助けてください、そればっかりじゃなくて、ね、周りの人も幸せになるように、そうやって明るくしてられるんであれば、周りの人も明るくなるように、周りの人も悲しまないように、そうですね、やっぱりね、そういう部分っていうのを大事にね、まずはしていただきたい。そういうことをなさらずに、自分のことだけ、自分はなんとか生き延びたいと、それはちょっと ね、 そうですね、無理が、無理ですね。だから寿命は変えられないって言ったのは、私はそういうことで、実は変えられるんですよ。変えられるんだけど、そういうやっぱりね、小さな親切をどんどん積み重ねていくってことは大事なことですね。それは死ぬまで続けるべきことだと私は思います。別は宗教家じゃないですけど、うん、やっぱり、それをすることによってやっぱり寿命はね、私は変えられると思っています。ただし医者は変えられない、医者の技術だけでそれを変えることはできないし、そういう AWG とか、うん、量子医学の機械だけで変えることもできないし、うん、それから食事療法だけで変えることもできないんです。ただいや、すごいね、うん、ただそういうベースとして食事療法をきっちりやって、睡眠の取り方もきっちりやって、でそのさらにその上にプラスアルファで、ウルトラシーのプラスアルファで、そういう機械の恩恵も受け、それからなおかつそうやって、小さな親切をどんどんとできることをやっていただくと。私が東京歯科大の市川総合病院というところに、まあ、血液内科の医者として赴任したわけですね。でそしたらその前の前任者は、まあ、研修医上がりの先生で、まあ、血液やりたかったみたいですけど、あんまりね、そういうことは何も言わなかったと。でだから患者さんはもう捨て鉢になったと。苦しいからね、辛いからね、それは苦しいですよ。その人は慢性骨髄性白血病という、病気で、今はね、ちゃんといろんな薬があるんですけれども、指標的薬とかですね、そういうのはあるんですけど、その当時はなかった。だから使用量コントロールだけ、つまり、使用の量をある程度抗がん剤でコントロールして、まあ、生きやすい形で、生きていただくと、それだけのことだったわけですよ。ところがその、肝臓にできた腫瘍がですね、いっぱいになってきて、それでもって、まずいということになって、そこに放射線を当てたと、うん、そういうことをちゃんとやってたんですが、まあ、それも、もう辛くなっていくのは嫌だとかですね、言い出してた時期だったわけですね。もう自暴自棄になって、学校の先生でいらっしゃいましたけど、そういうことがあったわけです。で、私はその人に、どう言ったかと。学校の先生でしょって。じゃあだったら自分にできることをやってみなさいよって。例えば折り紙を折るとかね、そんなん誰でもできるんだから、選抜論文がね、頑張ってやってみたらってできるんでしょって。これこんな折り紙さえ買ってくればできるんじゃないですか、そんな高いもんじゃないし、って言って、そういうふうにして、その人に目標を与えたわけですよ、ね、ちょっと頑張って。それでもまだ疑ってですね、先生あとどのぐらいで私、どのぐらい私は生きられるんでしょうとかですね。でそういう質問を一生懸命、してくるわけですね。でそれは私は全部はぐらかして、いやそんなの知りませんよな、神様聞いてくださいよ、な神様しか知らないんだからね、医者はどうにもね、寿命できないんだからって言って、そういうふうにして、そういうのをはぐらかしておいて、実際はある程度知っているんだけども、まあ、それははぐらかして、それを答えない。だからそういうふうにして、まあ、自暴自棄になってたのが、一生懸命折り紙を折るようになったわけですよ。でそうすると、まあ、ちょっとそれが楽しいというふうになってですね、で自暴自棄になってたのが消えたと。だからその人は最終的にはお亡くなりになったんですけど、だけれども割とね、
穏やかに、むちゃくちゃ苦しまずに、お亡くなりになったし、最後までそうやって目標を狙って一生懸命やって、やることができたと。それ周りの人のためにですね、折り紙を折ることができるようになったということなわけですよ。でそういうふうに目的ができて、ちょっとねやることができれば、普通に心筋してた時よりはマシな生き方ができると。まさに AWG という機械であるとか、そういう量子学の機械は、そういう機械、時間を与えてくれるものだと私は思っています。ですから、言ってみれば最低限のホスピスですかね。確かに、癒しの、それをね、麻薬を使わずに、実現できるというところに、この素晴らしい、技術であると私は思っています。だから寿命は変えられないけれども、本人の意識を変えて、それでもって、そこからね徳を積んで、寿命を変えていくということをするんであれば、あるいは天理教のようにですね、全財産をポンと売り払ったりとか、清水の重帳に全部売り払ったようにですね。清水の重帳も私知るんだよ。清水の重帳の話知りません？いや知ってますよ。結構浪曲聞きましたもん。その通りなんですよ。だからあれは、ね、いい話なんだ。だからお坊さんが来て、結局ね、清水の中にあの思想が出てるよって、言われて、それで、あ、もうな死ぬんだったら、もうな持っててもしょうがないやって言って財産をバーンと放ったわけですよ。まあ天理教も同じなんですけど、でそれでバーンと放ったら、でその次坊さんが来た時に、ね、あ、思想が消えてるって言われたんですよね。話すことね。嘘だろクソ坊主って言ったんだけど、まあ結局のところそういうものなんですよ。だからそれは命運が変わったと、つまり寿命が変わったというわけなんですよね。いや論文の話から今の自動書の話まで、多岐にわたっていい収録ができた。だから、そういうことをね、自分のことばっかり、自分は助かりたい、自分はもうちょっと命を流れたい、そればっかりじゃなくて、ちょっと周りの人のことも考えたり、それから人の役に立つようなことを一生懸命ぜひやっていただきたいと思うんですね。確かに明るくすることは大事です。だから、落語を見ていただいたり、そういうことは重要です。そう、だから目の前のね、手先を動かすと、また手先動くんでしょって私言ったんですよ。動けない人もいるんだろうけど、そうそうそう、ね、だから手先が動くんだったら折り紙やってみたらって、そういうふうにやっぱりね、この物事を前向きに考えると、そうそうそう、後ろ向きに考えたらなんぼでも後ろ向きに考えられるんですよ。 そうですね、そこを困難でも前向きに考える、あとそれからこれは私の考え方ですけど、神様がなぜ人間を作ったのかと、人間は何のために生きているのかと、それをね、やっぱり一応は知っていただきたい。基本的には進歩生成発展するために、人というのはこの世に生まれてきていると思うんですね。ですからちょっとでも進歩すればいいわけですよ。例えば折り鶴を折って、千羽鶴を作るとかですね、でそういうある程度の目標が達成できて、それをもって進歩が認められると、最初折ってた時はなんかちょっとまずそうな鶴だったけども、もう千羽折る頃にはもう綺麗な鶴が折れると、もうそういう話になるわけですね。なので進歩生成発展するために生まれてきているという部分です、そうですね。でそこをやっぱりね、皆さんね考えていただきたいと思うんですね。でそこを考えずに、何のために生まれてきてるんだろうとか、そうやって、神様にその慣れないからしょうがないだとかですね、ちょっとこうしょぼくれないで、私としてはやっぱり進歩先生発展すればいいんだと、何でも進歩すればいいんだと、ちょっとでも進歩すればいいんだと、それは病気で、ベッドの上にいて、ちょっとね何もできないということでも、そこの中でも進歩できればいいと、あるいは人の役に立つことを、そうですね、進んでやっていければいいと、そういう考え方ですね、そうですね、ぜひ持っていただきたいと。その進歩するためにも反省が必要でね、やっぱりその今までのこと改める、今から改めるのに、でそれとですね、その反省っていう文字なんですが、これはですね、少なめに帰る、少なめに帰る、少なめに帰る、はいはいはい、そ
そうですね、特にですね、うん、病を持っている人はですね、非常に大きく反省するとですね、うん、ちょっとですね、もう生きる気力がなくなってしまうんですね。だから反省というのは、少なめに変えると書くんですよ。なるほど。反省というのは正っていう字のところが少ない、それで少ないに目があって、それを0点で変えて、反の字を変えるんです。確かに確かに、はい、だから反省っていうのは少なめに変える、反省は少なくするということが大事なの。なるほど。反省は必要なんです、うん、反省は必要なんだけども少なめに変える、ちょっとだけ反省すると、うんうん、で、前に行く意欲を妨げない程度に反省すると、これが大事なんですね。いや、いい話ですね、うん、ね、それで一日一日を過ごしていただきたいと、うん、特にがんのそういう、ね、ステージが進んだ患者さんであれば、うん、自分の生きる目的がはっきり分かって、うん、それに向かっていろいろな自分のできる努力をすると、その中で、進歩生成発展するように持っていき、なおかつ他人の進歩生成発展を妨げない、そういうように、持っていくと、うん、いう形ですね。だから宝は宝くんですよ、他の人に幸せを分けてあげることによってそれが跳ね返って自分のところに来るわけですね、ですのでそういう原理原則というかそういうものをある程度ですね自分の心の中でしっかり持っていただいて、その上で、食事療法をきっちりやって、さらにその上に積み上げて、AWG であるとかそういう技術機器、まあ、医者の技術ですね、そういう技術、医者の技術をね、乗せていくと、そういう形にしないと、もう心がグラグラして、基礎もむちゃくちゃで、でそれで AWG やって良くなるっていうのは、それはちょっとね、なかなか難しい、ね。そうですね、まあ、AWG に限らず西洋医学も全部含めて、そうです、そうです、その通りです、はい。だから西洋医学で、持ったものすごい、効果があると言われているものですね、やっぱり、その効果が出るためにはですね、そこの根幹の部分がきっちりとしていただかないと、その基礎がグラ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 しているようでは、それはね、本来の目標は達成できませんよ、人間も伸びませんよ、先生からの心の話、まあ、言ってみれば心ですよね、はい、気持ち、入るとかね、はい、その次が、食事だったりとか、はい、その次に医者の技術、そうですね、この根幹っていうのはしっかりしました。そうですね、うん、だからそこがないとやっぱりね、そんなこと言う医者はほとんどいないですよね。でも確かにさ、お寺に寄進してる人とかって健康そうな人多いんだよね。多いですよ ね、圧倒的にね多いですよね、うん、それはやっぱり寺社仏閣にその、を作るのにとか修繕するのに貢献した人っていうのは、その特分っていうのは高いっていうのを聞いたことある。確かにそうなんですよ。私今ね定期的に温泉に2人で行くんですけど、実はうち のおばがお寺に継いでましてですね、はい、そこ の総代、檀家総代ってめちゃくちゃ元気なの。そうそう。それはもうね、圧倒的な。稼いだ金も全部寄進。そうでしょ。で自分で庭を掃くし、うん、すごい立派な人だよね。全部奉仕。で、そう、全部 100% 奉仕できてる。だから病気しますね。さ、病気なんか絶対しないですよ、そういう人。うん、だからそこの根幹の部分がきっちりしてる人は、うん、な病気なんかが寄ってこないんですよ。うん、寄ってくるもんですもんね。寄ってくるもんですよ。だから臨床医がそういうこと言うからものすごい説得、自分の好きな食べ物とか、はいはい、まあ、そういうのを悪魔が誘惑するわけですよ。これお前好きだろってね、誘惑するんですよ。ところにそれは乗っちゃうんですよ、みんなね。それはまあ確かに、なんかまあ濃くさくて私の話は嫌だわみたいな、いや面白いですよ、ああいうふうに考える人がいらっしゃるかもしれませんけども、うん、そうじゃなくてやっぱり人間の根幹っていうかね、うん、元の部分っていうかね、うん、人は祖に基づき、祖は神に基づくっていうんですよ。それは人間は祖先に基づいているものであって、だから祖先を祀る、正月と盆はちゃんとやらなきゃいけないし、そういうところはちゃんとやらなきゃいけないんだけど、その祖先がじゃあ基づいているものは神様なんだよ、神様仏様なんだよっていうのは、それはもうずっと分かっていることですからね。その分かってることを、ね、いかにその曲げていろいろ言っても結局、それは曲がってることにしかならないので、
だから曲げるんじゃなくてそれに素直に従って、祖先を大事にすると、もうその上で、神様を大事にすると、そういうふうにすればいいんじゃないですか。別にそれがどのような神であろうが私はそんな一向に構いませんよ、私も一向に構いません。だからキリスト教であろうが、ね、先ほどね、言われた仏教であろうが、まあ、私もキリストもブッダも好きで、いうことも好きなんですけどね、それは全然構わない、だけど大枠のはやっぱりそういう宗教を離れたそんなもう人間の根幹のところっていうのをね、やっぱり、学ばずに、いると、大前提でね、人は祖に基づき祖は神に基づくっていうところをですね外してしまって、それでもってやるっていうのは、まあ、できませんよっていう話ですよね。そういうところをしっかりと持った上で、ぜひ食事療法をやっていただいて、さらにその上に AWG とか水素療法をどんどん積み上げていただいて、それでもって成果を出していただきたいと。ありがとうございます。目をつぶれても光に出てる。すごい。光りますか？光るか、すごいや。眩しくに光る。すごいね。いや、すごい。やっぱ血圧、これがね、高血圧で頭ってやってるけど。見事にヒットした、そうそう。いや。内臓悪くないと思いましたよ。それはいいでしょうね。ね。うん、で頭のこの辺がビリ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 ってして、ね、でビリビリって言うと今度は火花が出て、あ、最高ですよ。さ、すごい眩しい、ダーッとくる火花。ほら。去年7月27日に、はい、腹かっさばいて手術しました、大腸がんの検査、はい、手術を、はい。それで1年間は検査のために1年間は検査調べましたけど、緊張しなくていい、先生がどっか他の病院に行っちゃったんですよ、うん、だから主治医がいなくなっちゃったから、うん、俺も体調いいからもういいかなと思って1年行かなかったんですよ。でも2年目行こうかなと思ったら2年目行かなくて3年目行かなくてって、それがどんどん続いてもう十何年間行ってないんですよ。もうめっちゃ健康ですね、だからあれレベル4って言われたんですよ。俺レベル 4?、レベル4って言われたんですよ。嘘でしょ、まだこれまた、いやレベル4って言われたんですよ。死ぬと思ったので重要な点は結局その検診受けてないでしょ、もう。はいはい、ね、もう気持ちで生きてるから俺は気持ちで生きてるから俺もう大丈夫だって、もうあんなガニ、ね、なんてね、うん、負けないよ。何がもう一回言って、名前言って、腎臓1個取った男、ぜひ教えてください、ね、がん患者ね、がんは治そうと思わないで、うまくやってこうと思えばねいいだけの話であって、人間には寿命っていうのがあるの、それが早いか遅いかの違いだけであってね、明日死ぬのがね、長者失明と者料理って落語で読むのも何度も言うとさそういう世界であって、早いか遅いかの違いだけなの、はい、うまく付き合ってて死んだ時は寿命だと思えばいいんですか。